環境に優しい電動バイクで世界を回るというチャレンジ精神、フェイストゥーフェイスのコミュニケーション、地球環境のシンボルともいえる巨木の姿を広く紹介することで環境問題を訴求するというコンセプトで企画された藤原寛一、ひろこ夫妻の世界一周旅行。2人はオーストラリア最大の難所ともいえるナラボー平原へ向けてバイクを進めていました。ウェスタンオーストラリア州です、今日ついに、1万キロに到達しました。走行距離、旅の実際の走行距離はもう少し短いんですけども、このパス自体の走行距離は1万キロを超えました。今ノースマンに向かって、1号線をずっと北上しています。はい、ここはノースマンという、ナラボーの入り口を町にあるゲストハウスです。昨日からかなり暑くなってきて、部屋の中が 31.4 度、アウトサイド 38.6 度となっております。今日は12月16日、これからナラボーに突入するので、ちょっとパスルやマテもエアを入れて準備万端にしようとしているところです。噂によると40度を今日超えるようなんで、マテの方も今朝オイル交換をしましたので、オイルも気温50度まで耐えられるというオイルに変えました。耐えられる、なんか嬉しそうなのはなぜ？いや、嬉しくないです。悲しいぐらいです。暑いです。じゃあこれからナラボ行きます。頑張りましょう。イエーイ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 。いよいよナラボ平原へ突入です。地平線がどこまで広がってます。この道を行くんですね、私たちは。ヒロ君はやっぱり充電をやってくるという力強い言葉が出てきましたので、そういうわけじゃない。これからしばしの別れとなります。気をつけてね。ちょっと会おうか。じゃあね、見えるところに行ってね。わかった。行ってきます。うん、たぶん10キロ、60キロぐらいのところで、今持っている3本のバッテリーがなくなる頃に到着す、うまく、会えればと、思っています。はい、ただいまひろちゃんが充電全部終わったの。5個目がついてきた。5個目がついてきた。あ、本当。わかりました。とりあえずこれで行けるところまで行って。間に合わないね、きっと。うん、間に合わない。20行けない、行ってないから行ってない。
ということで。よかったです、はい、また出会えて、はい、日差しが強いんで帽子をかぶって待ってました。いいことです。はい、じゃあとりあえずさらに先へ向かいます。はい、ここ奈良坊平原ではサポートのマジェスティが大活躍しているようです。ここから、時差がセントラルウェスタンタイムゾーンということで45分、先に進みます。今日で奈良坊2日目が今日から始まります。こんな感じの、ロードハウスがポツポツとあります。で、道にはあんな感じの2両連結、3両連結のロードトレインが走ってます。あの風圧がすごいんだよね。1号沿いには、ところどころにこうパーキングエリア、泊まれる場所があるんですけども、そこにところどころにこういった、エマージェンシー用の電話が、設置されています。多分何か大きな車が動かなくなったとかガソリンがなくなったとかっていうそういったトラブルの時には多分これを通して、連絡をするんじゃないでしょうか。はい、とりあえずこれにはお世話にならないで奈良坊平原を横断したいと。確かにそう思います、私たちは思っております。奈良坊の、ハイウェイ沿いには、こういった感じでウォータータンクがところどころに、あって、水が補給できるようになっています。まあ、一応ボイルウォーターって書いてあるんでボイルウォータービフォーユース一回沸騰させてから使うようにということです。いざという時にやっぱりこういうのがあると助かるんじゃないかなと思います。ラストストライヤー州に来ました。ウェストオーストラリア州、オーストラリア州、はい、ウェストオーストラリア州からラストオーストラリア2周目です。はい、2周といってもこれで2周じゃなくて週が2つ目、はい、長かったですね。1ヶ月以上かかりました。奈良坊もちょうどここが真ん中あたって、でも真ん中といってもここからは400くらいで、ウエストの方が700キロくらいなんですよね。はい、まあ、ややこっちのイーストの方に来てるんで、明日がね、はい、2回目の難関の180キロ以上ちょっと何もないところがあるんですけども、その前にここで、ボーダービレッジで、出発して休養を取って明日に行きたいと思います。明日朝4時くらいはい、この前もそれでなんとか乗り越えたんで、今回も前回と同じように頼むし頼むしパートナーが充電してくれるということなんで頑張ります。言ってないか。はい、こんな感じで、頑張りたいと思います。